どんでん、血に切れ。岡田監督は3安打1得点に終わった打線に苦言。繋いでいかなあかんのに大振りしてヒット3本で、どうせ英雄のホームランばっかり狙ってるんちゃう、そういうスイングに見えるよな、誰か知らんけど、と苛立ちを隠せなかった。川越の決勝被弾は初球を打たれた。岡田監督はずっと言ってきてることや、今日はコントロールもバラバラやったやろら、外ばっかり打たれてな、とため息混じりに語った。また森下照だけやり玉にあげてるし、テルは初回に四球で繋いでるしちゃうと思うで、2アウトからの一発長打狙いはむしろ当然やと思うし、ぐちぐちうっさい、ほんだらそういう指示出せや、また俺は言うてんのにいか、また森下に苦言だよ、また佐藤にヘイト向けとるで。また森下テルがターゲットか、別にええやん、ホームラン狙ってまたが仕事せえへんねんから一人で点取らんと、森下のホームランで勝ってきたのに何言うとんねん、この言い方は森下やろな、テルはむしろエラーの後遺症で消極的になりすぎや。ホームランばっか狙ってる星野梅の批判か、梅の信者に坂本信者扱いされるぞ W。 お前も左右両ちゃんと守ってポテンしかヒット出てない野口に前川代打でだけよ、テルはエラーから突然あかんようになるんやから使うお前が悪いんやろうが、ナベリョ3番、森下4番で8点も取ったのに1日でやめるなや、大振り系は上位打線やな、けど振り切らんとヒットならへんし。ご視聴ありがとうございました。